だから俺はあえてグランドアルメって言いたい。どにちっちゃいやっぱ気持ちグッて上がるからね。ドゥって上がる。グッて上がるから。言葉の魔法やるなって。魔法の言葉ね。大陸もめちゃくちゃかっこいいと思います。めちゃくちゃかっこいいですね。そう大陸もいろいろ間違ってすいません。全然違いましたね。長寿もいいですけど、ずっと球児って呼んでたんですけど。最初ですか。そうです。